F-35A ライトニング2は、米軍が開発した第5世代ステルス戦闘機だね。軍事産業で名高いアメリカが開発した兵器だけあって、性能に関しては申し分ないよね。それでもその性能はまだ発展途上だから、ワクワクさせてくれるよな。うんうん。今回はそんな F-35A ライトニング2を導入した韓国について解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。米軍が運輸しているステルス戦闘機には、世界最強と名高い F-22 ラプターがあるんだけど、米軍は当初、F-15 イーグルを前期 F-22 ラプターへ置き換える計画だったんだ。だけど F-22 ラプターは最新技術を結集して開発されたこともあり、1機当たり170億円以上の高コスト機となってしまい、調達計画も750機、648機、451機と、削減の一途をたどったよ。最終的には2011年末に米空軍へ引き渡された195号機を持って、生産が終了するに至ってしまったんだよな。性能を詰め込むだけじゃコストが上がっちゃうから、難しいところだよね。このように米軍が次期主力として期待していた F-22 は高コストにより機数を揃えることができず、米軍はこの F-22 開発の反省から、低コスト多用途なステルス戦闘機の、開発計画 JSF 統合打撃戦闘機計画が開始され、後にこの計画で開発された機体が F-35 ライトニング2シリーズってわけ。F-35 ライトニング2は一つの基礎となる機体設計から、通常離着陸型 A 型、短距離離着陸垂直着陸型 B 型、艦載機型 C 型の3タイプが開発され、今までは全く別の機体であったところを統合することにより、部品やシステムを共通化することで、開発費及び運用コストの削減を目指していたんだ。しかし、全く別の機種を統合することの難易度の高さから開発は難航したぜ。それにより開発遅延と開発費の高騰を招き、当初の計画ほどには低コストな機体とはなっていないんだよな。また、この F-35 はすでに米軍や日本、韓国、英国、イタリアなどの国々で導入され、運用がされているんだけど開発プログラム自体はまだ完了してなくて、順次追加アップデートを図りながら作戦遂行能力の拡大及び向上を図っていく計画となっているよ。そして、このアップデート作業にも1機当たり多額の費用が必要数十億円規模であり、これもこの機体の高コスト化を招く一因となっているんだ。日本では、A 型を105機、B 型を42機調達する計画となっており、数の面では米国に次ぐ第2位の F-35 運用国となる予定だよ。韓国も F-35A を40機、当初は60機調達する計画であり、現在24機を調達済みとなっているよ。導入された機体はブロック 3F 完全作戦能力型と呼ばれるバージョンであり、このブロック 3F のバージョンでようやく F-35 に求められる戦闘能力の全てが実装されたんだ。なお、この最新のアビオニクスを搭載した世界最高水準の戦闘能力を持つ F-35 ライトニング2だけど、伝統的に米国は米軍使用機体と輸出機体では性能に格差を設けるようにしているらしいよ。韓国軍が調達している機体も米軍仕様と比較すれば意図的に性能を落とされている可能性があり、これの詳細は米国しか知り得ない機密事項だろうけど、果たしてどの程度のダウングレードになっているかは、米国の導入国に対する信頼度によって決まるのかもしれないね。ちなみに、韓国軍が導入した F-35A ライトニング2は、韓国側が過去に米軍から導入した兵器を、米国に無断で技術盗用した前科があることから、常時米軍の監視下に置かれているとの情報もあり、韓国に対する米国の信頼度の低さを物語っているな。ブラックボックスを開けるなんて、韓国は何を考えてたんだろうね。韓国空軍は現在 F-35B を20機程度調達するか否かの検討を開始しているよ。この F-35B とは、短距離離着陸垂直着陸型の F-35 であり、主に軽空母や強襲揚陸艦などの飛行甲板が比較的短い艦や、カタパルト発艦装置が搭載されていない正規空母での運用を想定して設計された機体だね。そして、F-35 シリーズで唯一、垂直着陸性能的には垂直離陸も可能な機体であり、垂直に飛行可能な特異な特徴を持っているために映画でも、垂直に飛行しているシーンが登場しているんだ。ただ、垂直飛行はあくまでも離着陸のための能力であり、映画のように垂直に飛行しながら戦闘行為を行うことは想定されていないよ。この F-35B だけど、韓国が F-35B の調達を検討しているのは、韓国が軽空母強襲揚陸艦を含むの保有計画を表明しているからだね。この背景として、日本の海上自衛隊が保有する出雲型ヘリコプター搭載護衛艦 DDH の、出雲及び加賀の2艦に対して F-35B を搭載することが決定しており、その対抗策としての意図が大きいと思われているよ。なお、すでに日本は1番艦出雲について、
固定翼機運用のための第一次改修工事を終了しており、2021年10月5日に米海兵隊の F-35B の出雲への着発艦実験を成功させているぜ。そして、F-35B は現在、米国以外では英国と日本のみしか採用国がなく、米国や英国は調達機数を引き下げる動きを見せているため、開発元のロッキード・マーチン社からすれば、韓国の導入の動きは歓迎すべきことであるようだな。だけど、この韓国が立ち上げた軽空母建造計画に先立ち、搭載する艦載機のデータがなければ軽空母の建造ができないため、韓国は F-35B の開発元であるロッキード・マーチン社に F-35B の情報開示を求めたんだけど、調達契約後でなければ明かせないと拒否されているよ。契約しなければ機密情報を開示しないのは当然のことではあるが、国家としての信用度は低いというところも大きいのかもしれないな。韓国がやってきたことを考えると当然だよね。なお、これまでは韓国が現在保有しているドクト級強襲揚陸艦の後継艦として3万トン級の大型輸送艦の建造を表明しており、これは中国から空母保有に対する反発を避けるために、空母という名称を避けたものだったんだけど、日本が軽空母相当の護衛艦を保有するに至ったために、明確に軽空母保有の方向性を表明した模様だね。さて、韓国の領海の広さは日本の 10% 程度しかなく、朝鮮半島全域の領海を含めても日本の 12% の広さしかないんだ。それと比較して日本の領海面積は世界第6位の規模を誇り、国土よりも領海の方が国土の12倍広く、日本は世界に名だたる海洋国家となっているよ。そのため、日本の場合、遠く陸地から離れた海洋での防衛任務も想定され、陸上の航空基地からの支援が得られにくい場所でも航空作戦を実施するために、海上の航空基地たる空母を保有することには一定の合理性があるんだ。特に対中国の脅威から、南シナ海及び強大なシーレーン防衛には、限られた陸上の航空基地からだけでは即応性に課題があるからね。その反面、韓国の場合、東、西、南のどの領海内においても、陸上の航空基地から十分な支援が得られるんだ。そもそも、日本とは違い、韓国が想定している敵は陸続きの北朝鮮であり、北朝鮮相手に高価な空母を保有する合理性はないよ。つまり空母ではなく、陸上戦力や空軍戦力に重きを置くべき防衛環境と言えるんだね。また、軽空母での運用が想定させる F-35B は通常離着陸型の F-35A と比較して、燃料搭載量が少ないために航続距離が短く、垂直着陸に要する装備の追加による機体重量の増加の影響で、搭載可能な兵装も少なく、整備性や信頼性も悪化しているよ。端的に言えば、F-35B は短距離離着陸垂直着陸の能力以外は、F-35A に全て劣っていると言えるな。そのような作戦機として劣った機体を F-35A に変えて導入するほどの、国防上の利点が韓国にはないため、今回の韓国の F-35B 及び軽空母導入計画は、日本が保有するから韓国も欲しいという虚栄心からのものであると考えられるよ。今回の韓国の軽空母保有検討の問題で日本が懸念することは、韓国が米国の意に反した行動をしつつあるということだね。トルコがロシア製のミサイルを導入した際に米国が反発して関係が悪化したように、韓国がそれと同じような状況となれば、韓国の東アジアにおける共産主義国家からの、西側諸国の防波堤の一翼としての機能が薄れ韓国が担っていた負担が日本に移り、それが日本に重くのしかかることになるんだ。ほんといい迷惑だよ。また、F-35 ライトニング2は、日々のメンテナンス以外は特定の国家に設置された、組み立て製造及びメンテナンスを行う拠点 FACO で重整備や、機器のアップデートなどを行う必要があるんだけど、東アジアにおける拠点は日本にあるんだ。これについて、韓国は政治的感情的に日本での動機の整備を拒否しており、韓国における F-35 ライトニング2の稼働率低下が懸念されるよ。日本の場合、F-35 ライトニング2の稼働率を向上させるために FACO を日本に誘致し、日本国内で機体の組み立て作業も行うために F-35 の調達価格も韓国よりも3割ほど高くなっているぜ。これは日本が、ただ F-35 ライトニング2という機体を導入することだけしか考えていなかった韓国とは違い、実際に運用する上で防衛上必要な稼働率の確保に重きを置いていることが伺われるよな。また、FACO は F-35 ライトニング2の機密事項を多く取り扱うため、国家としての信用度も大きく問われ情報漏洩が行われないと米国から信用される必要があるぜ。ただ、これについては、日本と同様に FACO を開設しているイタリアが、昨今のコロナウイルス感染拡大の影響によって経済状況が悪化し、中国の経済援助への依存がますます強くなっており、
これにより、イタリアから中国へ機密情報の漏洩が懸念されているんだ。中国の脅威は全世界的に広がっているから。日本もイタリアのように中国への依存度を強めれば米国からの信用度も低下する可能性があるし、日本は難しい舵取りを迫られているんだよね。ちなみに韓国は日本の人口の半分であるにもかかわらず、日本とほぼ同額の防衛予算を計上しているよ。韓国ではインドネシアと共同で開発を行う予定であった。国産 4.5 世代戦闘機 KFX の開発費の負担増加も問題になっているよ。国民一人当たりの防衛予算の負担が日本の2倍ということもあり、国民から防衛費の使途について、もっと有効な使い方を求める声が韓国内からすでに噴出しており、今後の韓国の動向が注目されるね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録、よろしくね。2021年10月14日、白鯨潜水艦の進水式及び任命式が開催されたね。毎年潜水艦の進水式を行う計画があるそうだが、今回は大鯨型2番艦の進水式となったわけだな。親潮型潜水艦はまだ現役で活躍中だし、レベルは中国潜水艦より上だから、まだまだ職務遂行は可能な潜水艦だよね。どうするんだろ？あえて言えば、中国の侵攻に脅かされている台湾へ売却という道もあるのかもしれないが、そんなことをしたら国際的に物議を醸し出しそうだもんな。難しいところだよね。さて今回は、この白鯨潜水艦の進水式と新しい性能について紹介したいと思うよ。それじゃあ行ってみよう。海自の最新鋭通常動力型潜水艦大鯨型2番艦の進水式が川崎重工業神戸工場で行われたよ。名前は海の生物クジラにちなんで白鯨と付けられたね。この名前については以前から推理する人が多かったみたい。大鯨型潜水艦のネームシップはやはり大鯨で、旧帝国海軍の潜水母艦大鯨後に空母UFOという名前だったから、今回の2番艦は同じく潜水母艦人鯨花鳥鯨になるのではないかと予想されていたとか、しかし海上自衛隊内で募集が行われ、かつて軍艦の名前として使用された実績のない白鯨に決まったってわけ。余談だが、日本は捕鯨大国として世界トップの漁獲量を誇っていた時期があったぜ。捕鯨は江戸時代にも盛んで、肉はもちろん、骨から皮、油まで全てを利用していたんだ。クジラが日本人の生活に溶け込んでいた時代が確かにあったってわけだね。ところが外国がクジラに目を付けるようになると、クジラの数が減っちゃうんだよね。外国の人はもっぱら油を利用しただけで、他のものは廃棄してしまったから、近年、クジラをそんな使い方をしていた外国が捕鯨は残酷と言い出し、商用捕鯨を禁止に追い込み、今や調査捕鯨に関してもことあるごとに難癖をつけてくるのは皆も知っているよね。おかげで、和歌山県の太地町や宮城県の女川町など捕鯨で生計を立てていた町の人たちは、生計の道を変更せざるを得ない状況になってしまったんだ。いずれにしてもそういった歴史があるからなのか、世界最大の哺乳類ということもあるのだろうけど、日本人はクジラが好きなんだろうね。話を戻すと、白鯨は進水式後も川崎重工神戸工場で約1年の偽装工事を行い、2023年3月、海上自衛隊潜水艦として就役する予定と言われているよ。一番艦大鯨はこの川崎重工業工場の近くの三菱重工業神戸造船所で建造されたんだ。来年2022年3月に就役することになっているから、これによって海上自衛隊の潜水艦は防衛大綱に定められた22隻体制になるってわけ。今後は大鯨型が就役するたびに旧型の親潮型潜水艦が随時退役していくことになるんじゃないかな。大鯨型潜水艦は、前型の双流型とほぼ同サイズだけど、静粛性に優れていると言われているね。その静粛性をよりアップさせるために浮き課題を採用しているみたい。艦内の甲板を外角から浮かせることによって、乗組員の足音までも低雑音化し、対衝撃性もアップさせる構造になっているんだって。また外角には双流型で実績がある音波吸収材や反射材などの装備をより発展させ、最適化しているから、逆探知を防ぐ能力もかなり向上しているらしいよ。舵としては、双流型にも使われている X 舵を使用しているね。この X 舵は潜水艦の舵としては長所が多く、水中でも機動性が保たれるんだって。
この潜水艦は福利厚生の面でも充実しているんだってな。以前は潜水艦へは女性自衛官を配置するには制限があったらしいが、ジェンダーフリー時代というわけか、この制限は解除されたぜ。それに伴って艦内居住空間内にパーティションを置いて女性用の区画を確保しているらしい。もちろん女性専用寝室やシャワー室なども整備されたみたいだな。時代に合った潜水艦ってわけだね。そうだね。そして、何より日本独自の潜水艦建造技術として、水中での動力源にリチウムイオン蓄電池を採用したことが太平型の大きな特徴と言えるよ。リチウムイオン蓄電池は鉛蓄電池と比較するとエネルギー密度が高く、高出力を長時間維持できる性能があり、繰り返し放充電回数も 1.5 倍以上、充電が満タンになるまでの時間も短縮されたという特徴があるんだ。こういったメリットは潜水艦を運用するには有利な点が多いことは言うまでもないよね。鉛蓄電池と違って水素ガス発生の危険はないから、乗組員を守ることができるとあって、簡単に言うと良いことずくめというわけ。リチウムイオン蓄電池は世界に先駆けて、そういう型11番艦を言うと12番艦等いうに採用されたんだ。その性能と安全性は確認済みということだね。といっても総流型はもともとディーゼルエンジンと非対機依存推進システム AIP であるスターリングエンジンを搭載し、水中で鉛蓄電池を使用する方式だったから、OU、投油ではスターリング機関を外したけど、リチウムイオン蓄電池の性能を十二分に発揮させる設計にはなっていなかったんだ。スターリングエンジン用に設計されたわけだから、リチウムイオン電池とは構造が異なっていたんだろうね。その天体芸型は設計時リチウムイオン蓄電池を搭載する予定になっていたから、性能を最大限に引き出すことができると思われるよ。太平型は給排気効率を高めるために設計された新しい高性能シュノーケルマストが装備されているので、短時間でリチウムイオン蓄電池への充電が可能になるんだ。その結果、スターリングエンジン搭載の総流型より充電時間は短縮され、かつ長時間の高速潜航も可能になったってわけ。それだけではなく、太平型潜水艦にはこの他にも最新開発テクノロジーが盛り込まれているんだよな。うんうん。光ファイバー技術を利用した高性能ソナーシステムを設置したことで敵艦探知能力が向上したし、TCM トーピードカウンターメジャーと呼ばれる潜水艦魚雷防御システムなども装備されているらしいよ。兵装としては艦首上部に6門の 533mm 魚雷発射艦が装備されていて、89式超魚雷とハープーン対艦ミサイルが発射可能となっているんだ。太平型潜水艦は現在5番艦まで建造予算が計上されているんだけど、この先も年に1隻の計画で建造される見込みだよ。当面は前述の通り、親潮型潜水艦を順次退役させながら太平型を追加して、合計22隻体制を維持していく方針とされているんだけど、親潮型潜水艦は海事では旧式扱いとなっているものの、世界レベルで見るとまだまだ1000級の通常動力型潜水艦なんだ。中国の原潜と比べても作戦場面によっては引けを取らないと推測されるね。そんな潜水艦をこのままむざむざと退役させて解体してしまうのはあまりにももったいないので、予算が許すのなら稼働可能の状態で保存しておいて、一朝有事の際には現役復帰措置を検討してはどうかという意見があるみたい。または、他国に渡せない機密部分のシステムやパーツを無難なものに置き換えて、東南アジアやアフリカ諸国など自力で潜水艦を開発建造することができない国に輸出して、外貨を稼ぎ少しでも新艦建造経費の足しにするという柔軟な対応も検討しておくべきではないかと思われるよ。おそらく親潮型潜水艦は、某隣国の信頼性が怪しい潜水艦よりは高性能だろうから、軍備をこれから備えようとしている後発国からは我もと大もてになるに違いないんじゃないかな。それじゃあ今回はこの辺で、よかったら、チャンネル登録してね。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日のテーマはみんなもよく知っているお茶についてだよ。確かにお茶って毎日飲むよね。うんうん。お茶には様々な種類があるよね。代表的なので言うと、紅茶、緑茶、ウーロン茶だな。その茶葉なんだけど、実は同じ茶葉からできているんだ。そうなの?そのお茶たちは何が違うのかな?実は発酵度の違いで分けられるんだ。緑茶は不発酵茶、ウーロン茶は半発酵茶、紅茶は発酵茶に分けられるんだ。発酵具合が違うと、味や香り、色以外にも、お茶を入れた際に抽出される成分も変わってくるらしいよ。なるほど、だから味も香りも変わるんだな。ちなみにほうじ茶は何のお茶の種類だと思う?色的に言ったら、ウーロン茶かな?実は、緑茶の種類なんだ。
え、そうなの？なら発行してないんだね。それがね、全く発行させないんだ。全く、わからなくなってきたぜ。まあまあ、そう言わず最後まで聞いてくれよ。その製造方法は、焙煎しているんだ。ふーん、なんかお茶によっていろいろな方法で作られるなんてお茶も深いね。そうなんだ。なら今日の雑学は終わりだよ。また見てね。おい、お茶、何言ってんだよ。今全世界で注目されているロシアだけど、日本に対しても圧力をかけてきているよね。経済制裁に対しての報復だろうとも言われているな。まあ、今のロシアに日本に注意を向けられるほどの余裕があるのかは疑問だが、いろんな国に対して強気な発言をしているからね。現状、世界で一番孤立している国になりつつあるのかも。さて今回は、そんなロシア軍の動きを警戒してか、陸上自衛隊が北海道にも電子戦部隊を配備することについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2022年4月5日配信の FNN プライムオンラインで、陸上自衛隊の北海道東千歳駐屯地に、新たなネットワーク電子戦システムニュースを使用する、電子戦部隊を配備する方向で政府が検討しているとの報道があったんだけど、東千歳駐屯地には1981年から第一電子隊が配置されており、すでにニュースも配備済みなんだって。陸上自衛隊ではこれまでに東千歳駐屯地の他に、北海道では留萌、九州と沖縄においては長崎県相浦、熊本県県郡、鹿児島県奄美、沖縄県では那覇と知念の各駐屯地及び分屯地に電子戦部隊を配備しており、これらを2022年3月17日付で陸上総隊直属部隊の電子作戦隊として新編成し、部隊本部機能のみを東京と練馬区の朝霞駐屯地に置いているよ。また、これらに加えて2022年度中には新潟県の高田駐屯地、鳥取県の米子駐屯地、鹿児島県の川内駐屯地、長崎県の対馬駐屯地、そして日本で最も台湾に近い沖縄県の与那国島にある与那国駐屯地にも、2023年までにはニュースが配備される予定とされているみたい。なお、与那国駐屯地には、航空自衛隊の移動警戒隊が交代制で配置されているが、2022年からは常駐化させるとしており、中国本土方面から飛来する中国軍機などに対する緊急発進に対応するとしているぜ。この陸上自衛隊が整備を進めているネットワーク電子戦システムネットワークエレクトロニックウォーフェアシステムとは、これまでの電子戦システムの後継として防衛装備庁が開発し、三菱電機と NEC が制作している電子戦システムで、電波の収集分析を行うとともに、相手方の通信電子活動を妨害して味方の作戦遂行を有利に進めるためのシステムのことなんだ。このニュース以前の陸上自衛隊の電子戦システムは東西冷戦時代に開発、装備されていたんだけど、ソビエト連邦の崩壊による東西冷戦終結後の世界的な軍縮傾向を受けて、配備先は東千歳駐屯地の第一電子隊のみとなっていたってわけ。2003年にアメリカ軍において、工事の情報ネットワークを用いて情報を伝達共有することにより、作戦上における意思決定を迅速化するとともに戦力の運用を効率的に行うことを目的とした、ネットワーク中心の戦いネットワークセントリックウォーフェア NCW との革新的な軍事コンセプトが立ち上がったことを受けて、防衛省内においても電子戦の重要性が高まったんだよね。その流れから NCW コンセプトに基づく C4I システムの整備と、それに伴う通信の質と量の増大と重要性に加えて、敵の通信を監視妨害する電子戦装備の重要性が認識されるようになり、電子戦システムの損耗更新、および敵が発信する電波をより効率的に妨害することを目的としてニュースの開発が2010年から始まり、
試験を重ねた上で2019年から量産、配備が開始されていたよ。それまでの電子戦システムでは、電波収集と分析を担当するシステムと、敵の電波を妨害するシステムがそれぞれ個別に開発されていたものを、ニュースにおいては技術の進歩によるシステムの小型化と搭載する車両の機動力が進化したこと、開発ライフサイクルが短縮されコストが低減されたことなどにより、電波収集分析機能と妨害機能が一体化された他に、旧システムでは不可能であった車両移動中の電波収集が一部の電子戦装置を除いて可能となっているぜ。ニュースのシステム構成については、あらゆる周波数帯の電波収集及び妨害を実施するための電子戦装置があり、それぞれの電子戦装置が収集した情報の処理分析して妨害を実行する装置に指示を出す指揮統制装置に、システム同士の連結の統制を担当する電子戦統制装置などによって構成されているよ。電子戦については一般的に分けて電子攻撃、電子防護、電子戦支援の3つがあり、電子攻撃とは相手の通信機器やレーダーから発信される電波を妨害して無効化することを指し、電子防護は装備品をステルス化して探知を防ぐ、あるいは通信機器やレーダーが電子攻撃を受けた際、使用電磁波の周波数変更や、出力増加などで相手の電子攻撃を低減、無効化することであり、電子戦支援は相手の使用する電磁波に関する情報を収集することを指すよ。ニュースのそれぞれの電子装置は、3つの目的に合わせた多種多様なアンテナレドームが搭載されていて、異なる周波数の電波や発信源に対応しており、陸自衛隊における装置の名称は電子戦統制装置、電子戦装置 I 型、電子戦装置2型、電子戦装置3型、電子戦装置4型 A、電子戦装置4型 B とされ、装置ごとに車両に搭載されて移動可能となっているため有事の際の生存性が高いものとなっているんだ。電子戦について世界でも前進を行くのはロシア軍で、北方領土を含むクリール諸島千島列島においても上陸作戦への防御に加えて、太平洋艦隊の太平洋進出と戦略ミサイル原潜の活動域であるオホーツク海を聖域とするために、強力な電子戦装置を展開して要塞化していると見られているよ。ロシア軍はジョージアなどへの侵攻、あるいはシリア内戦などの他に、2014年にウクライナのクリミア半島に侵攻した際に鮮やかな電子戦とサイバー戦を展開した実績があるんだ。クリミアではロシア軍によってウクライナ軍の無線通信が妨害され、司令部と前線の連絡に携帯電話を使わざるを得なくなったウクライナ軍兵士の携帯にロシア軍がメールなどで虚偽指令を送信し、誘導された部隊を待ち伏せして集中的に攻撃を加えることでウクライナ軍に壊滅的な被害を与えたんだって。この際に使用された電子戦装置オルラン銃やレール3については、北方領土に配備されていることが確認されていて、自衛隊としてはこれらについての対策を講じる必要があるとされているよ。しかしながら、電子戦に長けているとされたロシア軍が、この度のウクライナ侵略ではウクライナ軍によって逆に電子戦を仕掛けられていて、ミサイルによる軍事移設攻撃が不十分であったり、無線を傍受されて待ち伏せを食らい甚大な被害を出しているほか、召喚級の指揮官が多数戦死させられたりしているのはなんとも皮肉な話だよな。多くの軍事評論家はこのことについて、2014年のクリミア侵攻があまりにうまくいきすぎ、ウクライナ軍を甘く見ていたロシア軍の油断に他ならないと指摘した上で、ウクライナ軍においては2014年の失敗を反省、分析した上で対策を講じていたのであろうとの見解を示しているんだ。今回のウクライナ侵略においては、ロシア軍が首都キーウに迫った部隊を撤退させるなどウクライナ軍の前線が伝えられているんだけど、ウクライナ軍の内部情報部隊配置や指揮官名などは全く伝わっておらず、ウクライナ軍がロシア軍の電子戦への対応をどのようにして堅固なものにしたかについて情報収集を急ぐ必要があるんだよね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日の雑学は、水族館についてだよ。水族館って確か美味しそうな魚がいっぱいいるとこだよね。食べようとするなよ。まあ、魚がいるところは合ってるね。本題に入るけど、水族館に行くと大体サメがいるよね。でも、なんで他の魚たちがいるのに、食べないのかな？と思ったことあるかな？確かに海に行けば魚食べてるもんな。なんでだ？理由は簡単なことなんだ。食を満たすための行為だからなんだよね。お腹が減っていたらどんなに美味しそうな獲物が来ても食べないってこと？そうだね。人みたいに食事を楽しむこともなく、生きているために食べているから、お腹が空いていない限り食べないんだ。僕だったら、お腹が空いていなくてもアイスとかお菓子とか食べちゃうよ。それは君だけだろ。でも絶対食べないことはないらしく、小さい魚は食べられることもあるそうだよ。だから職員さんたちが数を見ながら、補填しているらしいんだ。結局食べるんかい。やっぱり、我慢できない時もあるんだね。そうみたい。
それじゃ今日の動画は終わりだよ。また見てくれよな。またね。バイバイ。See you。またね。バイバイ。See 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 you。2022年1月4日午後12時51分頃、韓国空軍所属の F-35A ライトニング2が、韓国中西南道瑞山にある瑞山戦闘飛行場に緊急着陸を行ったことを、みんなは知っているかな。飛行中にトラブルが発生し、ランディングギアが故障。飛行場の滑走路に胴体着陸を行ったんだよな。そうそう。この事故について、ようやく事故の原因が判明したとのことで、韓国空軍より事故原因についての説明があったんだ。しかし、その原因とされる部分の内容について、あちこちより疑問の声が上がっているみたい。韓国は何にしてもずさんさが目立つからね。ものづくりも言いがかりも言い訳も、全部いい加減な印象だよ。まあ、まずは、韓国の中央日報及びハンヨレ新聞が報じた。2022年3月3日に韓国空軍が公式発表した事故原因から確認してみようか。ということで、今回は韓国空軍 F-35A ライトニング2胴体着陸事故について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。韓国空軍は、今回の胴体着陸事故に至った原因について、飛行中の F-35A ライトニング2に鳥が衝突する、バードストライクと呼ばれる事象が原因であるとしたみたい。記事によると、事故機は、空対地ミサイルの射撃訓練を実施するために静州基地を離陸した後、時速 900km で射撃地点へと最終侵入を行う直前、高度 330m 付近で機体左側のエアインテーク空気取り入り口に、体重 10kg にもなる大型猛禽類のハゲワシが侵入し、エアインテークに飛び込んだハゲワシは、エアインテーク内部でウェポンベイ機内弾薬庫との隔壁を破壊して、ウェポンベイ内部にまで入り込み、ウェポンベイ内部に設置されていたランディングギア着陸装置の作動系油圧パイプや電源ケーブルなどを、破壊したために操縦系統の不調やランディングギアの動作不良を起こしたとしているよ。韓国空軍は、今回の事故で機体そのものの整備不良や欠陥、パイロットの操縦ミスについてはなかったとしており、バートストライクの危険性について空軍内で周知徹底を図ることで、F-35A の飛行を再開するとの見解を発表したんだ。また、F-35A の開発元であるロッキード・マーティン社に対しては、エアインテークに鳥類が侵入するバードストライク対策として、例えばバードストライクが発生した場合でもランディングギアが正常に作動するよう、ランディングギアの動作系統を二重にするなどの対策が行えないか、同社と協議する見通しであると記事では報じているんだって。これらの調査結果について、その内容の信憑性について疑問の声が、日本のネット上では多く上がっているようだな。うんうん。まず、最も指摘が多かった部分として、記事の中で、今回のバードストライクが発生した際、機体が受けた衝撃の強さについて、空軍関係者の発言として搭載する燃料を含めて20トンを超える機体が、空中で 10kg の鳥類と衝突して受ける衝撃度合いは、約30トン相当にも上るとの説明がなされたとしているんだけど、この説明がそもそも適切ではないとの声が多く上がったみたい。その声の中身としては、飛行中の航空機に鳥類が衝突した際の衝撃について説明するのであれば、時速 900km で飛行する機体に重量 10kg の鳥類が衝突したという説明で良いところを、
機体重量とハゲワシの重量を対比して説明する手法は意味が不明すぎるというものであり、その見解に賛同する意見も多く見られたんだって。確かに衝突時の飛行中の機体への衝突の大きさを説明する際に飛行速度を取り上げないのは、甚だ不見識であると言わざるを得ないよな。さらに多く上がった声として、時速 900km で飛行する航空機に重さ 10kg のハゲワシが衝突した際に、機体が大きく損傷することは容易に想像できるが、F-35A のランディングギアはウェポンベイのさらに後方外側に設置されており、たとえハゲワシがウェポンベイ内部にまで侵入したとしても、ウェポンベイ内部を通り越してランディングギアにまで到達して破壊できるとは思えないとの意見だね。また、この意見に付け加えて、胴体着陸した際の事故機の写真を確認すると、主翼下のランディングギアについては左右ともに問題なく作動しており、今回の事故で動作不良になったのは機首側のランディングギアである。今回のバードストライクの説明で、機首側のランディングギアが動作不良になるとは考えづらく、単純に整備不良が原因なのではないかとの見解を示しており、これには、韓国空軍の隠蔽体質や虚言癖についての批判が殺到していたってわけ。また、朝鮮日報の記事の中で、空軍関係者の話として登場していた空対地ミサイルの射撃訓練を実施するために静州基地を離陸した後、時速 900km で射撃地点へと最終侵入を行う直前、高度330無付近で機体左側のエアインテーク空気取り入り口に、体重 10kg にもなる大型猛禽類のハゲワシが侵入との説明に対して、空対地ミサイルによる射撃訓練直前の状況であれば、ウェポンベイ内部には発射予定の空対地ミサイルが格納されていたはずであり、機体内部に侵入したハゲワシは、ウェポンベイ内部に格納されていた空対地ミサイルも破壊しなければ、そのさらに後方に位置するランディングギアの装置を破壊することは難しく、それでもハゲワシが凄まじい衝撃によりウェポンベイ内部を破壊したのであれば、ウェポンベイの開閉も行えず、主翼下のランディングギアも動作できなくなっているだろう。そうであれば、ミサイルの発射体制に入っていたであろう機体は、ウェポンベイを開け放った状態でバードストライクに遭遇したのであろうから、胴体着陸の際にウェポンベイは開け放たれた状態で、ミサイルを滑走路にすりつけかねないような体制で胴体着陸を行わないといけない状況になっていただろう。そんな危険な着陸を強行するなどありえず、普通は海上に着水させ、パイロットは緊急脱出させる。と詳細に分析する人物も登場し、日本のネット上では、韓国空軍の公式見解は全く当てにならない、信憑性の著しく低いものであるとの意見が大勢を占めるに至っているんだよね。確かに今回の事故で、事故直後に韓国の各マスメディアによる報道では、飛行訓練中の F-35A が航空電子系のトラブルで降着装置が故障、中南隋山市にある第20戦闘飛行団の滑走路上に胴体着陸したと報じており、バードストライクが発生したことなどは一言も触れられていないぜ。むしろ、機体の内的要因によるトラブルが原因との見方がなされており、韓国空軍の整備不良やパイロットの操縦ミスを疑うような状況だな。韓国空軍の立場であれば、自軍のミスが原因であると疑われるような状況なんだから、事故原因がバードストライクなのであれば、早期に事故原因の概要だけでも発表すべきところだけど、実際には事故原因がバードストライクであると公式発表をしたのは、事故発生から2ヶ月も経ってからだからね。さらに事故の原因とされているハゲワシについても、重量が約 10kg とされているが、時速 900km で衝突したハゲワシは粉々に砕けていただろうから、重量の推定は困難な状況であろうとは容易に想像できるが、それも約 10kg と明確に重量を示しているよな。これらの状況から、韓国空軍が今回発表した事故原因については、総じて不自然な点が多く、韓国特有の隠蔽体質がもたらした下手な捜索なのではないかとする意見が、日本のネット上では多くを占めているよ。このように過ちを認めない姿勢は、韓国への内外からの信用を著しく失わせるものであると、いい加減韓国は気づくべきだよね。さて、今回、胴体着陸した韓国空軍の F-35A だけど、韓国国内には F-35A の重整備や修理を行う施設がないため、国外の施設で修理を行う必要があるよ。F-35A は、世界各国で多数の機体が導入されている影響で、開発国である米国だけではなく、全世界に多数の製造拠点が設置されているんだ。製造拠点としては、米国テキサス州にあるロッキード・マーティン社フォートワース工場のほか、イタリアのカーメリと日本の愛知県名古屋市近郊に FACO ファイナルアセンブリー&チェックアウトと呼ばれる、最終組み立て検査施設が設置してあるよ。そして、機密性の高いステルス性能ほか、各種性能の維持やブラックボックス部分の管理、
メンテナンス、オーバーホールなどの作業を行う MRO&U メンテナンスリペアオーバーホール&アップグレードと呼ばれる国際整備拠点が、米国本国の他にイタリア、日本、オーストラリアに設置されているんだ。これらの施設がない韓国は、F-35A の日常的な軽度の整備が行えるのみであり、今回のような大事故に伴う重整備は行えないってわけ。そして、アジアで運用される F-35A の整備拠点は日本にある三菱重工名古屋航空宇宙システム製作所小牧南工場なんだけど、三菱重工を先般企業として提訴し、日本を仮想敵国としている韓国が、日本に自国の F-35A の整備を依頼するなど、彼らの無駄に高いプライドが許容するはずもなく、今回は遥か遠く南半球のオーストラリアまで運び、そこで修理を行うことになるようだね。今後、韓国は F-35A の機体アップグレードや重整備は遠くオーストラリアで実施することになるようだが、そのような遠方の国に整備を依頼するとなれば、機体の稼働率が著しく低下するのは自明の理だよな。韓国にとって簡単に修理ができない機体である F-35A を適切に運用できるのか、事故が多発しないのか、懸念の声も多く上がっているが、韓国は兵器の共食い運用が得意だから、部品取りに F-35A を数機分解してしまうかもしれないな。ただし、F-35A は機密度の高い機体だから、米国の許可なく勝手に分解してしまうと、下手をすれば F-35A の運用そのものが韓国ではできなくなってしまうかもしれないよ。その時、韓国お得意のファピョンを発症しないか、軍師危うきに近寄らず、という言葉もあるからね。無駄な労力を使わないためにも日本は韓国に関わらないようにしておくべきだと思うな。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。インタファクス通信が2022年3月10日にロシア国防省の公式発表として報じたところによると、2022年3月10日にロシア軍東部軍管区令課の部隊が、千島列島において S-300 地対空ミサイルシステムを用いた実弾発射演習を実施したらしいんだ。この千島列島、ロシアでいうところのクリル諸島は、北方から押し寄せる米軍を迎え撃つ重要なロシア本土防衛ラインの一つだな。だからこそ、北方領土を含む千島列島の各島々には地対空ミサイルや地対艦ミサイルを有する守備隊が配備されているってわけだね。そういうことだね。さて今回は、ロシア軍による千島列島などでの大規模演習についてと、ロシア軍が保有する S-300 について解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。今回、ロシアのウクライナ侵攻に呼応する形で実施された極東での大規模演習では、領空侵犯機に対して S-300 地対空ミサイルシステムを用いた迎撃を想定して防空演習が行われたとされており、ロシア国防省の発表によれば、領空侵犯機役の目標を全機撃墜したとし、その防空演習の成果を強調しているよ。今回の大規模演習では、ロシア海軍からも多数の艦艇が参加していたとされ、3月上旬から中旬にかけて、日本の津軽海峡や宗谷海峡にも多数のロシア海軍艦艇が航行しているのが確認されており、日本政府としても今回の大規模演習に対しては、ロシアへ外交ルートを通じて遺憾の意を示しているけど、ロシアとしては、日本に対して、今回の演習によってロシアからの軍事的な脅威を改めて認識させれば良いため、過剰な反応はロシアを利することになるため、日本としては、今回のように遺憾の意を示し、粛々と対応するのが良いのであろうと思われるんだ。実際問題、今回の防空演習で使用された S-300 地対空ミサイルは、日本の脅威となりうるの？そもそも、この S-300 は、1970年代に旧ソ連によって開発された長距離地対空ミサイルシステムであり、様々な派生型も存在する旧ソ連圏では最も代表的なエリア防空を担う対空ミサイルシステムのことなんだ。米国の対空ミサイルシステムであれば、スタンダード長距離艦対空ミサイルシステムが S-300 に相当するミサイルとなるよ。NATO でのコードネームは、初期生産型の S-300P であれば、SA-10A グランブル、弾道ミサイル迎撃型の S-300V であれば、SA-12A グラディエーター、SA-12B ジャイアントなどと呼ばれているんだ。また、S-300P を艦載化した S-300F ホールトは、NATO では SAN-6 と呼称されており、1970年代半ばに S-300P が実戦配備されて以降、順次改良や派生型の開発が進められており、S-300 ファミリーとされるその形式は、大きく艦載型の S-300F 系列、地上配備型の S-300P 系列、弾道ミサイル迎撃型の S-300V 系列の3つに分けることができるよ。
しかしながら、それぞれの形式の S300 は、同じ S300 との名は冠しているものの、特に米国の準中距離弾道ミサイル MGM31 パーシングミを迎撃するために開発された S300V については、他の S300 の系譜とは全く異なる設計となっているんだよな。そうそう。担当した旧ソ連の設計局もそれぞれ異なっており、S300P はアルマズ設計局、S300F はアルテアー設計局、S300V はアンディ設計局がそれぞれ開発を担当しており、より S300 の系譜を複雑にしてしまっているみたい。S300 系列の採用国としては、旧東側諸国を中心にイランやエジプト、ベネズエラなど、多くの国で導入されており、現在進行中のロシアのウクライナ侵攻では、ウクライナが実戦で S300P を用いてロシア空軍の航空機を撃墜する戦果を上げているんだ。日本周辺においても2020年12月1日、ロシアの国防省系列のテレビ局スベズダが報じたところによると、北方領土の択捉島に射程が 400km に達する S300V4 が配備されたとしており、ロシア軍による北方領土の実効支配の強化が一層進められているんだよね。そして、現在では S300 の後継として、その改良型である S400 が開発されているんだ。この S400 トリウムフロシア語で大勝利の絵。長距離地対空ミサイルシステムNATOコードネーム SA-21 グラウラーは、長射程かつ同時多目標への追跡迎撃が可能なシステムとなっており、従来の S300P 系列と比べても格段に防空能力が強化されているみたい。S400 は、米軍が運用するパトリオットミサイルシステムと比較しても、同システムの2倍の有効射程を有しているとされており、ロシア国防省が公開した資料では、400クム先の6つの目標に対して追尾迎撃する能力を有しており、対ステルス機に対しても優れた能力を示しているとされているんだ。この S400 は、東シベリアのバイカル湖から太平洋までを範囲とする、極東ロシア地域の防空を担うために2017年12月にウラジオストクへと配備され、その後も原子力潜水艦基地が所在するハバロフスクやユジノサハリンスクなどへ配備が進められているみたい。また、今回のロシア軍の大規模演習では、ロシア海軍の動きも活発化しているね。択捉島での防空演習が実施された後、2022年3月10日深夜から翌11日にかけて、津軽海峡の国際航路をロシア海軍太平洋艦隊に所属するウダロイ旧駆逐艦など、重石が太平洋側から日本海方面へ向けて通行しているのが確認されたほか、3月14日にも別のウダロイ旧駆逐艦など6隻が宗谷海峡を、オホーツク海側から日本海方面へ向けて通行しているのが確認されたんだ。今回の大規模演習には、ロシア海軍から24隻の艦艇が参加しているとされており、その艦艇の一部が演習終了後にウラジオストクなどへ帰還するために航行していたのではないかと推察されているんだよね。海上自衛隊も警戒を強めており、P3C 哨戒機や護衛艦を向かわせ、警戒監視活動を行っているな。これらのロシア軍の行動について、ネット上では不安や懸念の声が多く寄せられており、ロシアが北海道を占拠しようとしているのではないかとの声も聞かれ、ロシアのウクライナ侵攻もあっている中で日本国民がロシアの動向に対して敏感になっていることが伺われるんだよね。しかしながら、今回のロシア軍の行動について、日本として過剰に反応することは、ロシアの思惑に乗ることになり、ロシアに利する行為であると言えるんだ。今回、津軽海峡や宗谷海峡を通行したロシア海軍艦艇について、撮影された写真からも伺えるんだけど、そこには今では年代物であると言ってもよい。1960年代に就役した旧式艦や艦隊のあちこちに錆が浮いて、整備が行き届いていないように見える艦も多数確認されているよ。潜水艦発射型巡航ミサイルを搭載可能なキロ級通常動力型潜水艦については脅威と認識しても良いんだろうけど、所詮は通常動力型潜水艦であるため、原子力潜水艦に比べれば脅威度はかなり低下するし、何よりも現在日本が保有する海上自衛隊や航空自衛隊の対処能力をもってすれば、十分に打ち勝つことができる戦力であるということが、逆に確認できたとも言えるんだよね。さらにロシア海軍太平洋艦隊で最も戦闘能力が高いであろう。太平洋艦隊機関スラバ級ミサイル巡洋艦バヤーブについても、この度のウクライナ侵攻に合わせて黒海へと派遣されているため、ロシア海軍の太平洋方面での戦力は従前とは言えない状況となっているんだ。また、ウクライナ侵攻に投入するため、冬季戦に強いシベリアに駐屯する兵力から相当数の兵を引き抜いているとされており、このような状況で、ロシアが日本へ侵攻する可能性はほぼゼロに近いのではないかと推察されるよ。直近では、ロシアの国会議員による北海道の全てに対してロシアが権利を有するという発言についても、
あくまでも実効性の伴わない牽制や脅しに類するものであり、日本が過剰に反応する必要はないものであろうと思われるんだ。今後、ロシアのウクライナ侵攻について、ある程度の決着を見るまでは、ロシアは周辺諸国に対して牽制する発言や行動を続けるだろうが、実効性の伴わないそれらの発言や行動に対しては、過敏になりすぎないことが肝要なのではないかと思うぜ。そして、日本として最も脅威を感じて、その動向を注意深く監視しなければならないのが中国についてだからな。そうだね。中国はロシア寄りの姿勢を示しており、北京オリンピックも終了しているから、中国がこの機に乗じて何らかのアクションを起こすことは十分に考えられる事態だからね。ロシアによる力による現状変更が結果として容認されるような事態となれば、中国も力によって台湾を併合しようとしたり、尖閣諸島を武力により奪い取ろうとすることも考えられるもんね。場合によっては、中国はロシアと共同して日本へと軍事的な圧力を加えることも想定され、ロシアと中国が南北で活動を活発化した場合、自衛隊は二正面作戦を強いられることになりかねないからな。また、中国が核兵器の使用を示唆した場合、果たして米軍は武力による軍事介入を行うのか、米国のウクライナへの対応を見ている限り、現状では疑問符すらついてしまっている状況だぜ。中国軍が尖閣諸島へ侵攻した場合、場合によっては米軍が傍観し、自衛隊単独での防衛戦闘も想定され、その場合、尖閣諸島を自衛隊だけでは守りきれない可能性もあるんだ。そのため、今からでも日本単独でも自国領を防衛できるだけの力を得る努力を行い、それをもって抑止力とすることで、中国やロシアが迂闊に日本に手出しできない環境づくりを行うことが重要だと思うよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。それにしても本当に最近のロシアは怖いよね。ニュースで見るたびにひどくなってるからな。一日でも早く戦争が終わることを願います。ちなみに、僕たち新人なのでよろしくお願いします。これからよろしくお願いします。2022年6月17日、上海にあるカンナム造船集団有限責任公司で建造が進められていた。中国海軍3隻目の正規空母となる003型空母の進水式が執り行われたみたいだね。ついに進水式が行われたんだね。艦名はどうなったの？艦名は福建と命名され、艦番号は18が付与されたらしいぜ。そうだね。このことは中国国営新華社通信が報じていたね。さて今回はそんな中国海軍3隻目の正規空母が福建と命名されて進水したことについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。中国海軍の空母は001型の遼寧は北海艦隊の拠点である山東省の青島軍港、002型の山東が南海艦隊の海南省三亜に配備されていて、福建は台湾を担当する東部戦区の東海艦隊に配備される可能性があり、福建省は習近平国家主席が長年にわたって勤務した土地柄でもあり、習近平主席の地盤とも言える同省の省名を名付けたことで、この真の意味での中国独自の空母開発を習近平主席の業績として強調する狙いもあると見られているよ。また、この報道を受けた松野内閣官房長官は6月17日の記者会見において、中国の軍事動向は我が国を含むインド太平洋地域と国際社会の強い懸念であり、今後とも重大な関心を持って注視していくと述べているみたい。福建はそもそも4月に進水式が予定されていたんだが、上海において新型コロナ感染が拡大したことによるロックダウンのために大きく遅れていたからな。ちなみに進水式の様子は中国の CCTV によって映像で流され、中国軍政府組トップの巨その領共産党中央軍事委員会副主席らが出席したようだね。福建の船首に設置されたシャンパンとくす玉が割られると、色鮮やかなリボンと花火が空を舞い、ゆっくりとドックから離れ、国家斉唱や国旗掲揚などを行った後、福建は造船所内の埠頭に移動して経由されたよ。空母福建は、中国海軍として3隻目の空母だが、国産空母としては2隻目、さらに設計からオリジナルで建造された空母としては初めてで、寄贈を終えて収益するのは2024年になると見られているんだ。中国海軍が最初に保有した空母遼寧は、ソ連海軍が建造を進めていたアドミラル・クズネツォフ級航空母艦バヤーグを回収したもので、建造途中にソ連が崩壊したためにウクライナでスクラップ同然になっていたものを中国が民間会社を隠れ蓑として買い取り、大連造船所でスキージャンプ方式のストーバーショートタケオフバットアーレスケドリカバリーストーバー方式の空母として再生したものだよ。また、中国海軍はその遼寧を回収した際の技術を活かして、遼寧のコピーとも言える2番艦の3等を建造し、ストーバー方式の2隻の空母を運用していたんだけど、
いずれも艦載機である J15 が燃料や兵器ミサイルを満載した状態では発艦することができず、攻撃力において問題があるとされていたんだ。今回浸水した福建は基準排水量7万8000トン満載排水量 80.000 トン以上。全長320メートル水線幅38メートル最大幅 75.5 メートルとされ、遼寧や山東よりも一回り大きく、搭載可能な航空機数も遼寧の36機、山東の44機より多い60機とされているほか、遼寧や山東との大きな違いは、両艦がスキージャンプ台を備えたストーバー方式であるのと違い、福建はアメリカ海軍の原子力空母と同様にカタパルトで航空機を射出して発艦させるキャトーバー方式が採用されていることなんだ。キャトーバー方式での発艦であればストーバー型と違い、艦載機 J15 にはより多くの兵器や燃料を搭載できることになり、中国海軍がキャトーバー方式の空母を完璧に運用できるのであれば、日本にとっては大きな脅威となることは間違いないとされているぜ。福建は建造当初において、中国の国産空母に搭載されるカタパルトは、アメリカ海軍のニミッツ級原子力空母で採用されている蒸気式カタパルトが搭載されるのではないかとする声が多かったよ。その理由としては、電磁カタパルトの運用には膨大な電力が必要とされていて、原子力のように長期間高出力を保つことができる機関でなければ難しいとされていたからで、その上であえて中国海軍が電磁カタパルトを採用したのであれば、アメリカ海軍の電磁カタパルトよりも電力を消費しない、より効率の良いカタパルトの開発に成功した可能性を指摘する声もあるんだよね。また、電磁カタパルトの技術もまだ確立されていない部分があり、アメリカ海軍で最初に搭載されたニミッツ級空母の後継であるジェラルド・アール・フォード級原子力空母においても、数々のトラブルが発生し、その克服にはかなり苦労したとされていることから、中国海軍が何の問題もなく運用することができるのかどうかを疑問視する声は多いんだ。福建浸水式の映像からは、飛行甲板に設置された3本のカタパルトにはテントのようなものが貼られて隠されていて、その構造などを伺い知ることができないようになっているぜ。他国の情報はどうやってでも手に入れる分、自国の情報管理には細心の注意を払っているってことかな。また、空母の動力機関についても謎に包まれていて、開発当初は原子力ではないかと噂されていたが、どうやら通常動力であろうと伝わっているものの、未だに中国海軍からは公表されておらず、これもまた謎のベールに包まれているぜ。ところで、日本のインターネット上では福建に関して空母不要論も含んだ否定的な意見が多く、それらは防御が難しい極超音速飛翔体の開発が進む現在において、そのような対艦ミサイルにとって空母は命中させやすい大きな標的でしかなく無用の長物だとして、アメリカの原子力空母軍や海上自衛隊の出雲型護衛艦の出雲と、加賀の空母化改修についても無駄であるとしているんだ。ちなみにこの空母不要論は昨日今日話題になったものではなく、20年以上前から語られていたものなんだよな。さて、アメリカ軍において、2002年にミレニアムチャレンジ2002MC2002 と呼ばれる、大規模な頭上演習が実施されたことをみんなは知っているかな。頭上演習ってどんなことするの？この頭上演習とは軍事組織やシンクタンクが、軍事理論や戦略、ここの作戦などを実証し研究するために、コンピューターを駆使して敵と味方の詳細データに基づき実施される軍事演習のことだね。MC2002 では当時の同時多発テロからイランやイラクを仮想的レッドチームとして、派遣されたアメリカ空母打撃軍などと2週間にわたって機上で戦闘を交えることになっていたんだ。その頭上演習で、アメリカ海兵隊のポール・バン・リッパー退役中将が指揮を取るレッドチームは、対艦ミサイルの連射による飽和攻撃や小型ボートによる自爆接近攻撃などを駆使した作戦を展開し、なんと開戦2日目までに原子力空母や強襲揚陸艦などを含む16隻のアメリカ軍艦を撃沈したほか、アメリカ軍全体の戦死者が2万人に上るという結果となったんだって。このことに驚愕したアメリカ軍は MC2002 を中止し、後日改めてレッドチームによるミサイル飽和攻撃と小型ボートによる自爆攻撃を禁止して演習をやり直し、アメリカ軍がレッドチームに勝利することになるんだけど、この時点ですでに空母不要論は形成されていたと言えるよね。軍事評論家の中には、空母不要論が蔓延することで現役の空母が退役させられ、新造もされないとなるとアメリカの軍需産業が大きな打撃を被るために、この事実がもみ消されたとする意見があるな。しかし、空母が絶滅したとしてもそれに代わる兵器は必要であり、軍需産業はそのトレンドをしっかり抑えておけば大きな打撃を受けることはないぜ。また、この MC2002 の情報は世界に拡散されており、その事実に世界が反応して全ての国が空母保有を止めたのかといえばそのようなことはなく、アメリカ海軍はニミッツ級の後継空母を開発し、イギリス海軍は空母クイーンエリザベスを就役させ、
その他にも多数の国々が空母を保有あるいは新造し、DF-21 などの強力な対艦ミサイルを多数保有していて、空母に対する飽和攻撃を実行できる中国でさえ大型空母を建造しているんだよね。このように、21世紀の時代でも洋上を移動する航空基地である空母の存在意義が大きいことは否定できず、今回浸水した福建が収益して空母として運用されるようになれば、台湾への圧力を強めるだけでなく、南シナ海や太平洋において中国海軍の作戦遂行能力を着実に向上させることになり、アメリカとの軍事上の摩擦がさらに激しくなるのは必至であり、日本の安全保障を脅かす存在となるとされているよ。それじゃあ今回はこの辺で。次のコーナーに行くよ。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日の雑学は、睡眠についてだよ。みんなは、寝れない時に自然と羊を数えることがないかな？確かに、羊が一匹で数えてる時がある。なんかテレビなんかでも数えるアニメがあったりするよな。でもなんで羊を数えるんだろうな。そこを踏まえて解説していくよ。まず羊の由来となったのは英語圏の言葉遊びだったんだ。本来は、ワンシープ、ツーシープと数えるそうなんだ。でも羊と何の関係があるんだ？それはね、シープとスリープがそっくりだから、寝るときに羊が数えられるようになったんだ。なるほどな。また、羊を数える理由として、シープの発音に関係しているという説もあるんだ。これまたどういう関係なの？それはね、一般的に寝るときは腹式呼吸をすると体がリラックスして、眠りに入りやすくなると言われているんだ。シープの発音は自然と腹式呼吸が促されるようになることから、羊を数えるようになったという説もあるんだ。でも日本と英語圏の発音は違うから効果がないんじゃないのか？そうなんだ。日本人にはかえって目が覚めてしまって、眠りを妨げるという研究成果も出ているそうだよ。なんだそれ、なら僕が数えていた羊は意味がないじゃないか。そういうことになるね。でも安心して、人間は単調な音を聞くと眠りにつきやすいと言われているんだ。だから、川や滝の音など、単調な音を聞いているといいらしいんだ。なら今度からは川の音を聞いて眠るようにするよ。うんうん。それじゃ今日の動画は終わりだよ。みんなはリムパックというものを聞いたことがあるかな？リムパック？何それ？リムパックは環太平洋合同演習のことだな。基本的に2年に一度開催されているみたいだぜ。そうそう。今回は26カ国が参加して、様々な訓練を行いみたいだよ。たくさんの国が参加しているんだね。日本も参加しているの？もちろんだよ。さて今回は上述した通り、リムパック2022について解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。2022年6月13日、海上自衛隊第1護衛隊軍第1護衛隊所属のヘリコプター搭載護衛艦出雲 DDH-183 を機関として、第2護衛隊軍第6護衛隊所属の汎用護衛艦高波 DD-110 と潜水艦艦名未公表1隻が、インド太平洋方面派遣 IPD-22 に従事する第4護衛隊軍としてリムパック2022に参加するため、神奈川県の海上自衛隊横須賀基地を出港したよ。また、これらの艦艇の他に、海上自衛隊航空隊から P-1 哨戒機と電波妨害装置を搭載した UP-3D や US-2 飛行艇が派遣されて、リムパック2022に参加する予定とされているな。この IPD-22 は、10月28日までの約5ヶ月間ハワイとアメリカ本土西海岸などで実施されるアメリカ海軍主催の多国間共同演習である、環太平洋演習2022リムパック2022リムパックに参加するほか、インド、オーストラリア、フィリピン、ベトナム及びソロモン諸島、トンガ、フィジー、パプアニューギニア、パラオ、バヌアツ、仏領ニューカレドニアなど12カ国を訪問し、それらの国々の海軍とパシフィックパートナーシップ2022、日米合艦共同訓練パシフィックヴァンガード22、日印共同訓練ジメックス、豪州海軍主催多国間共同訓練カカブー2022、米豪非主催多国間共同訓練エクリサイズ様々ルンバ2022に参加する予定とされているんだ。リムパックは1971年からアメリカ海軍が主催してハワイ周辺海域においてほぼ2年に1回の頻度で開催されていて2022年で28回目となり、太平洋を囲む各国海軍の間で技量の向上を図るとともに、親睦を深めることで信頼を深めて、不測の衝突が起こることを避けることを目的としているよ。そのため、かつては中国海軍やロシア海軍が参加していたこともあったが、両国海軍が西側諸国の艦艇情報などを収集しようと情報収集艦を送り込んだことがマナー違反に当たるとして、招待されなくなっているぜ。相変わらずのマナーの悪さだね。貪欲といえば貪欲なんだろうけど、時と場合を考えてほしいよ。日本は1980年から海上自衛隊が毎年参加しており、
2014年からは陸上自衛隊の水陸機動団、当時は西部方面普通科連隊が参加しているよ。リムパック2020には8月4日まで開催され、アメリカと日本を含めて26カ国が参加して、38隻の艦艇と170機以上の航空機、そして約2万5000人以上の人員が参加し、各国海軍が戦闘や災害救助などの能力向上を図り、その他にも上陸作戦訓練やミサイル発射訓練、対潜水艦船訓練、海賊対策訓練、掃海訓練などが実施されるようだね。なお、2021年12月下旬にアメリカ議会において成立したアメリカ国防権限法によって、招待することが決定されていた台湾海軍は含まれていないぜ。出雲型護衛艦の出雲と香川、現在、固定翼機を運用する空母としての改修が進められていて、F-35B 垂直短距離離着陸型ライトニング2の運用を目指しているよ。両艦は、基準排水量1万9500トン満載排水量2万6000トン全長 248.0 メートル最大幅 38.0 メートル深さ 23.5 メートル。喫水 7.3 メートルの艦体制で乗員は約470名。機関方式は LM2500IEC ガスタービンエンジン2万 8000PS を4機搭載した COGAG 方式で出力は11万 2000PS を発揮して、最大速力は30ノットとなっているんだ。護艦防御用の兵装は、高性能 20mm 機関砲シウス ×2 機、シーラムコンサムシステム ×2 機が搭載されているんだけど、基本的にはイージス艦などと艦隊を編成することで航空攻撃あるいは潜水艦による攻撃を防御するものだね。現状におけるヘリコプター搭載能力は最大で14機。平時では SH-60 軽哨戒ヘリコプター7機と MCH-101 輸送救難ヘリコプター2機を搭載していて、同時に5機の発着艦が可能なんだ。両艦の改修は、まず出雲において2021年度令和2年度において、F-35B 戦闘機の発着艦を可能にするための甲板の耐熱強化や電源設備の設置などの改修が行われており、F-35B の発艦時の安全を確保するための艦首形状変更台形から四角形に変更改修工事や、艦内区画の整備などは、2025年度令和6年度末からの2度目の改修で実施される予定になっているよ。一方の香川、2022年令和3年3月から5年に一度の大規模な定期検査と同時に、F-35B 搭載に向けて大規模な改修工事が始められていて、香川においてはこの改修工事で艦首形状を四角形に変更する予定となっているね。当初香川については、この機会に一度に大規模改修を行う予定とされていたんだけど、艦内の区画や搭乗員の待機区画の整備についてさらなる検討が必要とされ、同じ F-35B を運用しているアメリカ海軍の協力により、強襲揚陸艦における動線などについて検証実験や試験を実施した後に、人や物の動線を詳細に検討した上で改修内容を確定することとなったため、艦内区画の整備などについては今回の改修工事では行われず、2027年度令和8年度末からの次の定期検査に合わせて実施することとなっているんだ。なお、両艦については発艦用カタパルトの搭載やスキージャンプ台の設置などについても検討されていたが、カタパルトに関しては蒸気式の場合には蒸気が、電磁式の場合では電力が、共に現状の機関と発電能力では不足することなどから採用されず、スキージャンプ台の設置は艦隊の重量バランスを取ることが難しいことなどから見合わせられたぜ。また、改修後の F-35B の搭載数が多くても15機程度とされていることから、90機を搭載可能なアメリカのニミッツ級ジェラルド・アール・フォード級に大きく身を取りするだけでなく、中国の空母遼寧が最大で50機、山東が70機であり、2022年中にも進水すると見られている003型空母はニミッツ級と同程度の搭載機数であろうと言われている中で、出雲型空母はそれらに対抗できず、艦隊防衛用空母でしかないとする声が、海上自衛隊 OB の軍事評論家などから上がっているようだね。しかしながら、このような搭載機数にこだわるだけの出雲型に対する批判的な意見は、太平洋戦争時の空母運用構想にとらわれているものでしかないと指摘する意見もあるんだ。アメリカ海軍の空母は本国防衛用ではなく、海洋に出て遠い紛争地域で航空基地的に運用されるものであるため、多数の搭載機が必要とされているのであるが、日本の場合は国土防衛のための空母であるため、アメリカの空母とはその運用方法が根本的に異なるからな。出雲型護衛艦においては、日本本土から大きく離れて活動することはないもんね。そうそう。それに陸上の航空基地との連携が可能であるため、艦載機を搭載しておらずとも陸上基地から発進する、F-35B のための海上を移動する補給基地としての運用が想定されていると見られているってわけ。
15機しか搭載できないから中国空母との空母対決に勝てないとするのは全近代的な運用構想でしかなく、現状において飛行場が少ない南西諸島を中国の侵略から防衛するためには、出雲型は必要な存在であるとする声は多いぜ。また、今回出雲はリムパックに参加した後、南太平洋の島嶼国を訪問する予定となっているが、これらの島嶼国においては近年中国がソロモン諸島と安全保障協定を結ぶなど、南シナ海からさらに太平洋への進出を企てており、出雲の姿を見せることでそれら島嶼国に対して日本のプレゼンスを示すことができると期待する声が上がっているんだ。なお、今回出雲と高波が横須賀基地を出港する際に、リムパック参加に反対する市民団体が基地近くの公園に集まっていたところへ、領艦の出港を見送りに来た右翼団体が詰め寄ろうとしたため、神奈川県警機動隊が右翼団体を制止したとして、地元紙の神奈川新聞が報じているよ。見送りに来た方を機動隊が制止したの？なんだかおかしなことになってるね。これに対してインターネット上では、神奈川新聞の報道には明らかに偏向報道だとする声や、護衛艦に敬意を込めて見送る団体が、それを妨害しようとする不尊な団体を排除しようとしただけだ。警察は右翼団体を規制するためでなく、市民団体と称して自衛隊の活動を妨害しようとする左翼団体を制止したのではないか？などして神奈川新聞の報道のあり方を疑問視する声が上がっているよ。それじゃあ今回はこの辺で。続いてはあのコーナーだよ。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日の雑学は、海についてだよ。海いいね、あと1ヶ月も待てば海開きだね。確かに、海は入るだけで気持ちいいもんな。だが、飲んでしまった時なんかは塩辛すぎて辛いよな。今日はその海の塩分について解説していくよ。ちょうど聞こうとしていたんだよ。ちなみに海の塩分濃度は何パーセントぐらいだと思う？結構高そうだと思うよ。だってめちゃくちゃ塩辛いからね。12% だと思う。俺は 15% だと思うぜ。なんたって塩を作れるぐらいだからな。正解は、3% でした。めっちゃ低いじゃないの。あんなに塩辛いのに 3% だなんて驚きしかないぜ。ちなみに死海というすごく塩分が高い海があるのを知っているかな？入ったら体が自然と浮く海だろ。そうそう。その死海は海の 3% に対して、塩分濃度は 30% なんだ。さすが死海と言われるだけあるな。それじゃ今日の動画は終わりだよ。2022年2月に始まったロシアによるウクライナ侵攻。あっという間にウクライナ全土が占領されてしまうのではという予測は見事に外れたね。ウクライナ軍は前線どころか攻勢に転じている状況とも言われているよね。つまり、強さを見せつけるつもりだったはずなのに、逆に今回のウクライナ侵攻はロシアの弱さを見せつける格好になってしまったってわけだな。ロシアの焦りは、ここ日本周辺でも見えてきたからね。正直、ロシアがこんなに弱かったとは多くの人が驚いていると思うんだけど、弱いからといって日本の国防をないがしろにしていいわけではないよね。ロシアの実情をしっかりと理解し、その上で日本が独力で国を守るために何が必要なのか、しっかりとこの機会に考えたいものだぜ。そうだね。さて今回は、津軽海峡をロシア海軍揚陸艦4隻が通過することで見えてきた、ロシア軍の部隊再配備について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。まず、ロシアによるウクライナ侵攻の状況について分析してみようか。ロシアは、2022年2月の侵攻作戦において、その目標を首都キーウロシア名キエフに定め、ゼレンスキー大統領の新欧米政権を打倒して親ロシア政権を成立させることを目指していたんだ。だが、キーウを早期に陥落させることも、ゼレンスキー政権の打倒のいずれも失敗し、現実的な東部地域の実効支配を目指す方針に切り替えた模様だぜ。2022年4月中旬になり、東部のドンバス地方の確保に主作戦を切り替えたロシア軍は、ドンバス地方の要衝マリウポリの占領に全力を注いでいる模様だね。マリウポリでは、ロシア軍による激しい攻撃に見舞われており、多くの市民の犠牲が案じられている状況で、ウクライナ軍は製鉄所などの主要な施設で防衛線を敷いているものの、マリウポリの陥落はもはや時間の問題とも言われているってわけ。そんなロシア軍だけど、今までの戦況は決して順調とは言えず、むしろ劣勢に転じているのではないかとの見方も強まっているよ。実際、ウクライナに対しては西側諸国からの軍事的な支援がどんどん行われていく中で、ロシア軍の士気は低下し、名だたる指揮官を任命して挽回を図っているようだけど、すでに戦費や武器弾薬の欠乏すら囁かれているんだ。
ロシア兵の投降も相次いでいるとされてるし、中には戦車や装甲車両を持参してウクライナ軍に投降している姿も YouTube に掲載されるようになったり、ロシアが弱いというのは、世界中に明るみになっていると言っても過言ではないのかも。なりふり構わぬロシアは、自らの武器弾薬の不足を踏まえ、中国の習近平政権に対して軍事物資の提供について打診を行ったようだね。アメリカや欧米との対立が深まっていたロシアは、その対抗策として中国との連携を密にする方向に舵を切り、実際に習近平政権とは蜜月をアピールしていたプーチン大統領の姿は数多くの外交シーンで見受けられたよね。だが同盟国だから、欠乏している武器弾薬の支援には応じてくれるだろうと、楽観的にそれらの提供を中国に依頼したところ、柔らかく断られてしまったようだな。それが事実であれば、ロシアはまさか孤立無援ではないかとの見方も強まっているぜ。では、ロシアはウクライナ方面に対してどのように戦力を補充すればいいのか。とりあえず、既存の兵力を輸送してウクライナ方面に振り向けるしかないってわけ。アメリカの軍事偵察衛星がキャッチしているところによると、シベリア鉄道には多くの装甲車両や軍事物資が積み込まれた輸送列車が多数運行されているよ。また、極東の軍港ウラジオストクではロシア太平洋艦隊の輸送艦や、揚陸艦が戦車や装甲車両を乗せて出港する姿が多く認められているんだ。これらの艦艇は、北極海や太平洋を経由して移動している模様で、トルコによりボスボラス海峡及びダータネルス海峡の中立化が宣言されたこともあり、寒さ厳しい北極海経由での輸送を余儀なくされているとも言われているね。その影響もあるのか、ロシア海軍の揚陸艦4隻が相次いで津軽海峡を通過したことは、みんなは知っているかな。防衛省統合幕僚監部が公式発表したところによると、2022年3月15日の午後8時頃、青森県下北半島の北東端にある尻屋崎の東北東約 70km の海上において、ロシア海軍のアリゲーター4級戦車揚陸艦1隻及び6チャー1級戦車揚陸艦1隻の合計2隻が西に向けて航行しているのを確認したと発表したんだ。さらに、翌日の3月16日の午前7時頃には、同じく尻屋崎の東北東約 220km の海域を15日に航行していたものとは異なる6チャー I 級戦車揚陸艦1隻及び6チャー2級戦車揚陸艦1隻の合計2隻も西に航行していたことも確認されているんだよね。海上自衛隊では、八戸基地の第2航空軍第2航空隊所属の P3C 哨戒機と、大湊基地の第7護衛隊所属の護衛艦白縫を派遣し、ロシア軍艦の情報収集と警戒監視に向かわせていたところ、これら4隻の揚陸艦はいずれもそのまま津軽海峡を突っ切って日本海へ入ったところまで確認したことを明らかにしているよ。いずれのロシア軍艦も、航海を航行していたため領海侵犯などは起きず、海上自衛隊も航空自衛隊も遠巻きに様子を見守っていた、というのが実情なんだけど、このことに対してネット上では日本政府の弱腰を批判する声が上がっていたみたい。実際、ロシア海軍の艦艇が意気揚々と、まるで日本を挑発するかのごとく津軽海峡を横断したことに対して、インターネット掲示板や SNS では怒りや懸念が渦巻き、なぜ黙って通過させてしまうのかなどとの発言で炎上していたみたいだもんね。とはいえども、津軽海峡や宗谷海峡は国連海洋法条約による国際海峡とされていて、適正国家の軍艦であっても、明らかに日本を攻撃しようとの姿勢を見せない限りは通行権が認められており、その航行自体を妨害することが禁じられていることもあり、自衛隊ができることは警戒監視をすることしかできない実情を、日本国民ももう少し理解しておいてもいいかもしれないぜ。ちなみに、ロシア海軍艦艇による津軽海峡通過事案は5日前の3月10日にも発生しており、この時は同日午前2時頃にウダロイ19駆逐艦1隻、ステレグシティ29フリゲート艦23380型警備艦4隻、グリシャ級コルベット艦1124型小型対戦艦2隻、補給艦1隻、潜水艦救難艦1隻、公用衛船1隻からなる10隻の艦隊が、太平洋側から津軽海峡を通過して日本海に抜けていったことを、防衛省が3月11日に発表しているよ。いわば小艦隊とも言える構成だったこの時のロシア海軍は、千島列島周辺の太平洋で訓練を行っていた際の帰路に津軽海峡を通過したとのことだったんだ。この時期の宗谷海峡は、流氷の影響もあるので安全な航行が難しい状況であり、津軽海峡を通行することはセオリーとも言えるんだけど、ベーリング海や太平洋でも当然流氷が浮遊している状況下であり、そのような海域であえて危険を冒して訓練を行っていたこと自体が、ロシアによる何らかの意図を感じずにはいられないよね。防衛省は、津軽海峡を通過する時のロシア艦艇の艦隊画像を公表しているけど、
気になる点はいずれの艦隊も塗装が汚く、錆が浮いていることだね。今回航行していた艦艇の中には、1960年代に就役したグリシャ級コルベット艦が含まれていたんだが、これくらいの老朽艦になっていれば錆ぐらい浮いていてもやむを得ないと思うぜ。だが、1990年代に就役したウダロイ級駆逐艦や、2000年代に就航した新型艦であるはずのステレグシティに旧フリゲート艦まで錆が目立つのは、普段の整備が行き届いてないことや、整備に回せるだけの資材や予算がないのではという見方もできるようだな。実際、2010年代以降は、クリミア半島併合に伴う西側諸国の経済制裁を受けたことで、ロシアの経済が停滞の一途をたどっており、そのために太平洋艦隊の予算も削減されたことから、艦艇の稼働率が著しく低下したという話も聞かれたぐらいだよ。ロシア海軍の劣化が明らかにされたと言ってもいい状況の中、それでもロシアが千島列島周辺で訓練活動を活発化させているのは、何らかの意図があるのは明白だね。一般的に、千島列島配備のロシア軍陸上部隊は現在8000人程度とされており、アメリカが本気で侵攻してきた時に支えられる兵力ではないんだよ。これらの兵力を削減し、ウクライナ方面に転用しようとすれば、当然アメリカの攻撃を考慮しなくてはならず、それを恐れてこれだけの戦力を持っているぞと、大規模な訓練を複数回実施することで、アメリカを牽制したとの見方もあるな。そもそも、8000名程度の兵力を移動させるとすれば、それだけウクライナ戦線が苦境に陥っていることの表れだし、極東からわざわざ移動させなければならないというロシアの実情を明るみにすることは、弱いロシアをアピールすることにしかならないぜ。そうだね。そう考えると、今回のロシア海軍の揚陸艦4隻が津軽海峡を通過したことは、シンプルに千島列島周辺での訓練の帰りと考えて差し支えないと思うよ。とは言っても、シベリア方面から陸軍兵力の移動が行われているのは事実であり、ロシアの実情は予備兵力を極東地域から求める状況にあり、ヨーロッパ方面の兵力だけではウクライナを占領することはできなかったということは明らかだろうね。そのようなロシアの状況だから、ネット上で囁かれているロシアの北海道侵攻説は、はっきり言ってまずありえないと考えてもいいだろうな。仮にロシアが、北海道に侵攻することを考慮した場合、追加投入するべき戦力はウクライナ方面に釘付けになっていて全く見込めない状況であり、数千人規模の兵力で北海道に侵攻したとしても、占領地を確保することが困難であることは明白だから、その可能性はほとんどないと見てもいいと思うぜ。とは言いつつも、侵攻しないと思われていたロシアがウクライナに侵攻したのは事実であり、そのことは日本国民としても理解しておかなくてはならないよね。つまり備えあれば煩いなしという国防、そのことを肝に銘じておくべきであることは確かなことだと思うよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。KF-21 トラメは、韓国の KAI 韓国航空宇宙産業が開発中の第 4.5 世代ジェット戦闘機のことだね。韓国の戦闘機だから、鼻からあまり期待はしていないよ。だってあの韓国だもん。そうだね。トラメは2001年3月に当時の韓国大統領である金大中氏が KFX 開発計画として発表し、その後、開発中止や再開、計画変更など紆余曲折はあったものの、2014年1月に韓国軍より本格開発の方針が正式発表されたよ。この KF-21 トラメの開発には、韓国だけではなく、インドネシアも共同開発国として参画しており、開発費の 20% を負担しているらしいな。その KF-21 トラメだけど、韓国メディアの中央日報電子版にて、2022年1月24日付の記事で、KF-21 トラメに関する記事を複数回掲載していたので紹介していくよ。それじゃあ行ってみよう。記事の中で2021年4月9日に慶尚南道の KAI 四川工場にて、KF-21 トラメの試作1号機の出庫式が行われたことに関する記事があったよ。この出庫式では、韓国のムンジェイン大統領とインドネシア国防大臣のプラボー・スビアント氏が臨席。試作1号機は盛大にお披露目がなされたんだけど、物議を醸したのは、この後の試作1号機の状況だね。試作1号機は、出庫式を終えた後にエンジンを取り外されただけではなく、骨組みだけを残して全て完全分解されたんだ。一般的に航空機開発の過程で、ロールアウト後に重整備を行う以外に機体を完全分解することは非常に稀であるために話題となり、試作1号機は、出庫式に間に合わせるためにハリボテ状態で組み立てただけではないのか？実際には開発は大きく遅れているのではないか？という憶測を呼び、韓国防衛事業庁や開発元の KAI へはマスコミからの問い合わせが殺到したみたい。その後、
韓国防衛事業庁や KAI の関係者は、完全分解したことを認め、地上試験に至る過程における計画的な工程に過ぎない旨の説明をしたのみで、詳細な状況は不明なまま、分解に至る詳細は関係者の間で観光令が敷かれたとの噂も流れていたよ。中央日報が掲載した記事によると、出庫式に出された試作1号機には各種機器が搭載され、機体にも戦闘機向けの塗装がなされており、その他、KAI 四川工場内に試作2号機から試作6号機までの5機の試作機が製造されているとのことだね。そのうち、試作2号機から試作4号機までの4機は短座型の機体で、組み立て作業は終えており、技術者たちによって操縦席周辺の確認が行われている様子が書かれており、複座型の試作5号機及び試作6号機については、組み立て作業中であったとされているんだ。この記事を見た読者からは、記事の中にあった試作1号機及び試作2号機にはエンジンが搭載されており、工場内部で組み立てが完了した試作3号機及び試作4号機の操縦席周辺を数名の技術者が取り囲み、計器類の確認を行いながら各種試験を実施していたとの文章に対して、試作3号機及び試作4号機にはエンジンが搭載されていない状況であるのに組み立て完了とはどういうことなのか?といった疑問の声が上がっていたんだって。また、記事の中では試作機への機体塗装についても触れられており、KAI の事業管理室長の話として、機体塗装については飛行試験の中で、より偽装効果に優れたデザインを採用するとしているのに対し、読者からはステルス戦闘機の戦闘ではレーダー性能が重要であるのに、機体塗装による偽装効果を追求してどうなるといった意見が寄せられていたよ。この機体塗装についてだけど、韓国メディアの東亜日報が2021年8月に報じた記事では、KAI が委託している民間業者が、電波吸収機能を備えたラムペイントを開発したと報じており、それを塗装することで、どの世代の戦闘機であってもステルス戦闘機になるとしており、KF-21 の試作機にそれを塗装することで効果を検証するとされていたんだけど、これが実際に試作機に使用されているのかは不明ってわけ。しかしながら、ラムペイントについては、塗料が非常に高価な割に劣化が早く、メンテナンス費用が著しく上昇してしまうという欠点があり、このことから、ラムペイントの開発に力を入れている国はほとんどなく、東亜日報が報じた記事の続報も確認できないことから、その実現性には疑問の声も上がっているぜ。記事を読んだ読者からは、ラム塗料で塗装さえすればステルス性を獲得できるなら、他国は早々に導入しているだろうとの声が聞かれ、KAI が委託した民間企業が開発したラムペイントについて疑問を投げかけていたみたい。今後の KF-21 トラメ開発のスケジュールについては、搭載予定のエンジンである米国ゼネラルダイナミック社のグループ企業である、GE アビエーション社製 F414GE400 エンジンの動作試験が完了次第、滑走路上での地上走行試験を実施した後、2022年6月末頃から飛行試験に移る見通しであることが示されているよ。当初は飛行試験を7月からを予定していたんだけど、試験予定が繰り上がっているのは、組み立て作業が順調に進捗しているからであるとしているんだって。しかしながら、韓国では実際の開発状況の進捗度よりも、予定された開発スケジュールを重視する傾向があり、本当に開発が順調に進んでいるのか疑問視する声も上がっており、韓国軍の兵器開発で蔓延している手抜きが、KF-21 トラメの開発計画でも発生しないか不安感が広がっているぜ。また、この飛行試験の1ヶ月前倒しについて、当初から組み立て期間の短縮は困難である旨を示していたロッキード・マーティン社の技術者は、飛行試験が前倒しできたことはミラクルであるとの驚嘆した旨の見解を示しており、中央日報の記事では、これを韓国が誇る技術力の成果であると誇らしげに語っているようだな。しかし、これに対しても読者からはこれは称賛ではなく呆れているのではないか?韓国は過去の失敗に反省することなく、また似たような失敗を繰り返すつもりか?といった不安視する声が多く聞かれているね。今回実施予定の飛行試験では、検証していくことが多岐にわたり、まずは飛行性能の検証として、飛行高度や航続距離を順次伸ばしていき、飛行特性の確認と搭載機器が正常に動作するのかのチェックがなされるんだ。その他、戦闘機として必要な高速起動時の並走機器の動作確認や増装を装備した際の飛行特性の確認もなされていくなど、膨大な試験を繰り返し実施していく中で問題点の洗い出しを行っていくことになるってわけ。これが信頼性につながっていくんだが、この試験回数を開発期間内に捻出できるかも疑問の声が上がっているみたいだな。現在の韓国では、ムンジェイン政権になってから、労働者保護政策が進展した影響で、週52時間の労働規制が徹底されるようになったため、技術者の労働時間も制約を受けることになり、
開発スケジュールの遅延が懸念されているんだ。また、新型コロナウイルスの感染拡大の影響で部品調達の遅延や作業員への感染拡大による人員不足の懸念もあり、今後も開発には困難が予想されているよ。中央日報の記事では、このように KF21 が実用化されるまでに必要となる、これからの開発工程の困難さを紹介しているんだけど、この記事とは別に中央日報が同日配信した KF21 に関する記事も話題になっているよ。その記事では、開発元である KAI の最大の関心事は KF21 の海外販売であると題されており、記事の中で世界は第6世代ジェット戦闘機の開発が進展しており、米国、中国、ロシアなどが2040年代には開発していくとしているんだ。しかしながら、実際に第6世代ジェット戦闘機の開発が進んでいる国としては、イギリス、スウェーデン、イタリアによるテンペスト計画と、フランス、ドイツ、スペインが共同開発している FCAS、日本が開発中の次期戦闘機 F3 開発計画であり、それぞれ、2030年代半ばには実戦配備を予定しており、記事の冒頭から内容の信憑性には疑問が出てしまっているんだよね。そのような記事の中ではあるんだけど、KF21 を海外へ輸出するには第6世代に進化させていかなきゃならなくて、そのためにはレーザー兵器の搭載、高い発電能力を有し、マッハ5での飛行を実現させるエンジンの開発、電子戦への対応が必要な技術的課題であるとしているよ。ここでも読者から大きな疑問の声が上がっており、レーザー兵器の開発以前に国産エンジンの開発が先、第 4.5 世代戦闘機を開発しているのに第5世代を飛ばして、いきなり第6世代戦闘機を開発できると思っているのか？もっと現実を直視するべき。海外からの技術供与に頼って開発を進めている段階なのに、数段飛ばして第6世代の話は早すぎる。まずは飛行試験に集中すべきとの厳しい意見が多く出ているってわけ。また、KF21 の海外輸出については、共同開発国のインドネシアが開発費用の支払いを遅延しており、さらには2022年2月10日に、インドネシア軍の次期戦闘機としてフランスのラファール戦闘機を42機購入することが決定したよ。他国への輸出について議論する前に、共同開発国をつなぎ止めることすらできていない状況について、韓国は危機感を持つべきだと思うんだけど。ただ、いずれにしろ飛び立たなければ話が先に進まないのも確かだね。今年6月に予定している飛行試験が成功するのか、注目していきたいと思うよ。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。また見てね。また見て。また見てくれよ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 。また見てね。日本が本気で開発を進めていたタイドローン兵器 HPM が、いよいよ完成間近との情報を入手したよ。ウクライナ侵攻においても積極的に使われているドローン兵器だけど、その対応には両国ともかなり手を焼いていると聞くね。ドローン兵器の活用においてはウクライナに分があるみたいで、ウクライナの主張によるとロシアの戦車数百両をドローン兵器によって破壊したと発表しているよね。そのウクライナは、ドローン兵器としてトルコ製の軍事ドローンを活用しているようで、遠隔操作による対戦車攻撃はもちろん、上空の監視や地雷の敷設など、様々な形で利活用している模様だぜ。トルコがなんだかウハウハしている姿が浮かぶような気もするよね。そんなドローン攻撃を無効化すると言われる技術が HPM と言うんだけど、ウクライナのリアルなありさまを見てからか、各国ともその開発を急ぐようになったとされているんだ。当然、日本においてもその開発が進められているみたいだな。ドローン攻撃といえば、隣国の中国がロシアの技術供与を受けていることは周知の事実であり、尖閣諸島をめぐる侵攻が仮に行われたとすれば、尖閣のみならず沖縄本島や南西諸島に先制ドローン攻撃を仕掛けてくることだって十分に考えられるぜ。そうだね。さて今回は、そんなドローン兵器をめぐる実情と日本の対応について詳しく解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。ロシア軍のウクライナ侵攻が始まった2022年2月24日、その時点では装備兵器兵力の全てにおいてウクライナを上回るロシア軍がウクライナを蹂躙し、早い時期にウクライナの首都キーフロシア語表記キエフを占領するであろうと、ウクライナに対しては絶望的な観測しかなかったんだ。
だけど、この予想はこの記事を書いている4月10日時点で現実になっていない状況で、ロシア軍はむしろ東方に向かって待機している状況となっているよ。キーフは、激しいロシア軍の攻撃にさらされながらも陥落を免れ、ゼレンスキー大統領をはじめとする政権幹部も健在している状況で、プーチン大統領の目論見は明らかに外れたと考えていいだろうね。この現実を、みんなはどう見ているかな。空と陸、人員、兵器の充実度を見ても明らかに勝っていると考えられた。ロシア軍がここまで苦戦している状況は、なぜ起こっているのか。ロシア軍の進撃が当初の計画よりも遅く、苦戦を強いられている。ロシア自身はそれを肯定しないけど、他国はすでにその状況を見切っているんだよね。ウクライナを過小評価していたのか、それともウクライナに対する積極的な西側諸国の支援が功を奏しているのか、その評価を慎重に測っている国こそ中国なんだ。あれだけロシアに対して好意的な姿勢を見せていた中国だけど、戦況を考慮してからか、ロシアからの兵器弾薬の支援要請に対して首を縦に振ろうとはせず、経済的な支援は継続するというグレーゾーンな関係に終始しているのは、軍事力としてロシアを信用できない、そういう中国の考え方が見え隠れするんだよね。ここで、ロシアのウクライナ侵攻の段階を再確認してみようか。まず、短距離ミサイルなどでウクライナの防空網を初動の攻撃で無効化すること、制空権を獲得した上で戦車を中心とする陸軍がウクライナ領内に侵攻、空と陸からの攻撃でウクライナの首都キーウを陥落させ新ロシアの政権を樹立する。これがロシアの書いていたシナリオなんだよね。こう書いてみると、かつての旧ソ連に侵攻したドイツ軍の電撃戦を彷彿とさせるんだけど、ロシア、元いプーチン大統領が書いていた作戦もまさにこの作戦ではなかったかと思えるんだ。対空優位の状況を作り出すために、ロシア軍は精密誘導兵器や爆撃によってウクライナ軍の防空網を叩き、それによって制空権や航空優勢の状況を作り出そうと企図していたみたいだが、今の時点でそれは全く果たせておらず、自分航空機に少なくない被害を被っているとも言われているよな。制空権や航空優勢の状況を得られなかったロシア軍は、半ば強引に戦車や装甲車両等の陸上兵力を追加投入して主要地域の占領を進めているが、逆を言えばそれ以外にウクライナを屈服させる手段を失っていたと考えてもいいだろうぜ。そうだね。その方法では、自分の損害も増加しているようだけど、拳を振りかざした以上、簡単に収めるわけにはいかない。ロシアはそんなジレンマに陥ってしまったと考えていいんじゃないかな。ウクライナ軍は劣勢のはずじゃないのかなって思っていた。全世界の軍事アナリストたちの予測は外れたってわけだね。そんな彼らの前評判を打ち砕いたのは、やはりドローン兵器の活用だと考えられているよ。ロシア軍の戦車や装甲車両に対し、ウクライナ軍側の効果的な反撃を可能にしているのは、ウクライナ軍が保有するトルコ製の無人攻撃機バイラクタル TB2 によるところが大きいと、世界各国の軍事アナリストも指摘しているからね。トルコ製の無人攻撃機バイラクタル TB2 は、遠隔操縦型のドローンの一種で、3名操縦索敵攻撃等の担当がチームを組み、遠隔操作によって戦車や装甲車両攻撃を行うことで、多大な戦果を上げていることが確認されているんだ。バイラクタル TB2 には、2020年のアルメニアとアゼルバイジャンとのナゴルノカラバフ戦争で一躍名を上げ、優位に戦況を進めたアゼルバイジャンが有効活用したことでも注目されたものだね。バイラクタル TB2 には特攻兵器としての使い方だけではなく、点に帰還させることで何度も利用することができるメリット、もちろん無人で攻撃を仕掛けることが可能なため、人的被害を抑えることができるメリットなど、そのメリットには計り知れないものがあるんだ。ナゴルノカラバフ戦争において、アゼルバイジャン軍のドローン戦術は2段構えだったんだけど、まず、アルメニア軍の対空レーダーや地対空ミサイルを、特攻攻撃による神風ドローンの自爆攻撃によって無効にして、その後、航空支援を受けることができないアルメニア軍の戦車や装甲車両に対して、バイラクタル TB2 が対戦車兵器を装備して攻撃を仕掛け、大戦果を上げたんだ。とはいえ、ウクライナ軍は優勢な航空戦力を要するロシア軍に対し、ナゴルノカラバフ戦争におけるアゼルバイジャン軍のように一方的に有利なドローン攻撃を行うことが難しい部分もあるため、いかにバイラクタル TB2 を有効活用するかが、今後の戦況の鍵を握るとされているぜ。こうして、複数の戦場をかいくぐり、その戦果を喧伝することができたバイラクタル TB2 の有用性は、今後の戦場におけるドローン対策の重要性をクローズアップしたと考えていいだろうな。対ドローン対策としては、日本の防衛省でもこれに対抗する兵器技術の開発に着手しており、2022年度防衛予算で72億円を投じることが決定しているよ。軍事用ドローンに対抗する兵器は、一般的に HPM ハイパワーマイクロウェーブであることが多く、
対象となる軍事ドローン等に対し高出力のマイクロ波を照射することで、操作を困難にするなど兵器として無効化することを狙った兵器となっているんだ。マイクロ波そのものは、電子レンジなどにも使われており、我々の日常生活でも身近なものであり、携帯電話などで使用されている電波の周波数帯もこれに該当するんだよね。実際にマイクロ波を使った対ドローン兵器の研究は、2014年から基礎的な研究が始められていたからな。現在防衛省が開発を進めようとしている HPM 兵器は、高出力のマイクロ波を対象たる軍事用ドローンに照射することで、その内部の電子機器を故障または破壊させ、無効化することを目的としているよ。そして、2022年度予算からこの HPM 兵器の開発を本格化させ、2027年前後の正式運用開始を目標としているみたい。また、ドローンだけでなく従来の物理的な砲弾やミサイルを用いた迎撃兵器にも機能としてプラスすることを目指しているようだね。昨今の兵器には、必ずと言っていいほど電子機器が組み込まれていることから、それらにも有効な兵器として HPM を採用しようとしている動きが進められているってわけ。HPM 兵器の特性としては、照射される高出力マイクロ波が高速であること、命中精度照射方向の切り替えに優れること、電源供給が確保できれば連続使用が可能であることなどがメリットとして挙げられるよ。特に軍事用ドローンは、用途に応じて小型化が進んでおり、従来のレーダーセンサーではその探知が困難な状況となっているため、物理的な砲弾やミサイルでの迎撃には限界が生じているんだ。また、個人の兵士が携帯可能なイスラエルの防空システムアイアンドームの類であっても、それらに対して使用するミサイルのコストが高すぎて、ドローンの迎撃に使用することは難しいとされている今、コストと性能、この3つを兼ね備えている HPM 兵器にかける期待は日々高まっていると考えていいだろうね。日本においても、HPM 兵器は他の迎撃手段よりも人的被害を抑止できる兵器として非常に有益であるとされているよ。特に、専守防衛を基本とする自衛隊にあっては、人的被害が生じることで国民の理解が得にくくなることもあることから、自衛隊の基本理念に合致する防御兵器である HPM は、導入に向けて積極的に運用されるだろうと推察されるね。防衛省では、アメリカ軍が開発を半ば断念したレールガンの開発を加速させることも報じられているけど、個人的にはそちらよりも HPM 兵器の方が実用化すべきだし、現実的に開発に成功する確率が高いと思えるんだ。物量に物を言わせて進行してくるであろう、中国やロシアに対して効果的かつ人的被害を最小限に抑えることのできるドローン兵器や、対ドローン兵器としての HPM 兵器、これらはリンクして開発が進められることを大いに期待したいよね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。みんないつも見てくれてありがとう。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